あなたのくしゃみの速さは、なんと新幹線並みだった。風邪をひいた時に出るくしゃみの速度は、計測すると時速 160km に達すると言われています。これは、日本の新幹線に匹敵する驚異的なスピードです。この猛スピードで、鼻水やほこりなどのしぶきが約4メートル先まで飛び散ります。くしゃみが出る瞬間、体の全機能が使われ、その威力は想像以上。油断すると大変。ハックションは、体が作り出す小さな超高速ミサイルだったんです。マスクは必須ですね。